どうも、レウンゲーム TV です。今回は夏の新アイテム、タピオカドリンクで気になることをいろいろ実験してみました。島でフルーツを10個以上食べようとすると、お腹がいっぱいで食べられなくなりますが、では、この満腹状態でタピオカドリンクを持って A ボタンを押した場合、どうなるのか。普通に飲めた。しかし、ここのカウントは増えず、タピオカドリンクなどの新しい食べ物アイテムは満腹でも無限に飲めるというまさかの仕様になっていました。鋼鉄の胃袋すぎる。お腹の中にフルーツが入った状態でトイレに座ると、このように用を足しますが、トイレに座ったままだと持ち物画面を開けないので、これまではトイレをしながらフルーツを食べるということはできませんでした。しかしタピオカドリンクは持ったまま座れるので、トイレに座ったままタピオカドリンクを飲めば飲みながら出すという前代未聞の技を繰り出せるのではないか。普通に飲んだだけで出汁はしなかった。ただ便器に座りながらタピオカを飲むというシュールな映像になっただけでした。節分に登場した豆まきセットを海に向かってまくと、このように水しぶきが立つという小ネタがありましたが、タピオカも豆みたいなものなので、海にぶちまけると水しぶきが立つのではないか。さすがに無理だった。海を汚染する原因になるので、現実ではくれぐれも海でツタンカーメンをかぶりながら、タピオカドリンクを持って転んだりしないようにしましょう。では、タピオカドリンクを一口だけ飲んで、飲みかけのドリンクを好きな住民にプレゼントすれば、手に持って飲んでくれて間接キスができるのではないか。飲んでもくれないし、家に飾ってすらくれなかった。つらい。では、通信プレイでもう一人の島民を用意して、タピオカドリンクを二口飲んだ後、他の人にあげた場合、飲んだ数は引き継がれるのか。ちゃんと一口でなくなった。他の人にあげても飲んだ数はリセットされず引き継がれる仕様になっているようです。以上、タピオカドリンクで気になることいろいろ実験集でした。